子の大親友関城サマ子よ。新学期も始まったことだし、少々イメチェンをしてみたわ。どうかしら。お久しぶりです。なんてこと。あなたまで、あなたまで私のためにイメチェンを。我が人生に悔いなし。関城さん、膝から崩れ落ちるほどに。